はい、皆さんこんにちは、ミカミックスです。ロマンシングサガミンストレルソング、また宝箱復活してんだけど、これ永遠にさ宝箱取れんの？1ジュエルゲット、よっしゃ。コンスタンツからですね、あ、地図がある、やった。これだけで、正面のやつ、これ何なんだ、玉座みたいになってるけど、ちょっと違った。ドラゴンの像、動かせる。え、何これ、あれ、なんだ。適当にやってたら動いたんだけど、これさ別のところにやるとどうなんだ。あー、なるほど、そういうことか。一個ずつ開けていく感じかな。扉があったからね、前回最後の方でここやった時。あー、開いてるわ、開いてるけど。でサイコブラスト初手で打てるようにはなったんだけど、 LP を使っちゃう可能性があるんで、まあ普通に行きますか。こいつらは衝突拳、よし。衝突拳普通に使いやすいからな、使いやすいというか強い。敵がいっぱい出てきたらもうサイコブラストで一掃しよう。で、ちょっと待ってね。で、明治スタッフ一応装備して、で、あと炎のロッドって攻撃性の15、多分普通に攻撃する分には大丈夫だと思うんだよな。ちょっとだけこっちの方が強いから、炎のロッドも装備してみよう。せっかくだ、使える時、こういう時にもう一気にサイコブラストで決める。いけ、1減ったか。 LP5 くらいまではまあ普通に使っていこう。ここは宝箱とかもう無理だから、これ探せないんだよね。ほら、サーチスキルレベルが足りないから諦めざるを得ない、悲しい。じゃあここ開けたってことはだよ、もう一回戻って動かし直さなきゃいけないのか、めんどくせえな。どこがどう対応してるんだ。ここはないのか。あれ、ここもない、なんかガチャってなるところとならないところがあるけど、でここを見ると、え、どういうこと、あ、なんだ、壁かと思った、開いてたわ。え、なにこれ、またなんだなんだなんだ、これでまた仕掛けができるようになったってこと。超謎。こっちの方もなんかあるよね、扉。これどうすればいいんだ、ちょっともう一回動かしてみよう。あ、反応したわ。で、宝箱か。罠解除使おう。よし、アラーム、よし。で、1000円、よし、貴重だ。20ジュエルは嬉しい。敵が出てきた、そういうことか、外れってことね。こいつはちょっと強えから、サイコブラストの出番だな。いやー、100とか。フェイン、おお、危ねえ、アルベルトが落ちたら最悪だ。にも気を引き締めていきましょう。知力上がる上がる、いいね。ジュエルは2。じゃあここの資格はもうこれで終わりか。で、じゃあこっちか。あと、なんか通常版のロマサガと違ってコンスタント敵が少ないな。
倒していこう。で、ここはちょっと炎のロッド、これは LP を使うのか、LP は使いたくなくて、高速好きでかっけ、なんとなく少ししか見えない。お、見える、なんか右側に高速好き、いけ。124霞2段足切り、あ、こいつ弱えわ。とにかく今ローザリア術法師3になりたいから、あれが欲しいんだよね、ジュエルが。まあ、金も欲しいっちゃ金も欲しいけど、敵がここはそこそこいるな。普通に倒そう。だけ。またあの石像を動かさなきゃいけないから、それでちょっと面倒くさくなりそうだから、これはどうする。ブレードロール案件だな。待って、多すぎないか。ちょっとこれブレードロール遅いからまだいける、まだサイコブラストいけんな。はい、いけ。はや、いっそうマジ強い。誰も何も分かんないけど、チェインしてもいいよ、サイコブラストがあるから。でここはまあ弱いからもちろん使わない。で、ブレードロールも使うまでもないな。で、立ち切りの大木、これで倒せる。モンスターが協力して戦っているのか。ここはちょっとブレードロール使うか、めんどくさいし。くちばし強い、80、1回ずつダメージを与えて、シフもうちょっと早くなってほしいな。これ最初に先手で取れればめちゃくちゃいいんだけど、1個ビスってたし。よし、30円はでかい。で、また今度は2つか。これそのままこっちでいいんじゃない、そう、地図通り、地図通りにこれで右が開くはず、地図上の。単純だけど、敵いるんか、宝箱だね。げっ、ちょっと待って、これは使う時が来た。なんだこいつ、アクアドレイク先手、何倒せない。ヒレパンチ、いやめっちゃパンチ食らってさ、3、4回転するって相当な威力だよね。何買って、なぎ払い、なぎ払いは別に、そうだよね、スタン系だもんね。ちょっと技がね使えないんだよね。衝突使うか。ヒレパンチディフレクト、いいね。返し突き、その分技も覚えても強い。なんだ、あくびが出るぞ。いや、あくびは出ないよ、強かったよ。サイコブラストがなかったらめちゃくちゃにしてたぞ多分。そしてパラメーターもその分上がるね。で、どうせここまた罠あるんでしょ。よし、エクスプロージョン、なんか宝箱自体爆発しそう。ジュエル、いや消防、まあ、ジュエルっていうのはいいんだけどさ、中身が消防。っていうか、じゃああとこれ左側にさガチャってやって、これでなんかどっか別のところに通じる道があんのかな。いるし、隠れてセーブしよう物陰に隠れてセーブをする。コンスタンツ
助けに来ましたよ。左からも右からも出てきた。いやこれはもうマジでサイコブラスト案件でしょ。オーガとか一応衝突オーガにやって、こっちも衝突オーガにやって、トマホーク、なんかトマホーク覚えないかな。おおだったやばい。165サイコブラストでまずは倒す、取り巻きを倒す。おおなた耐えられた、ホーク耐えたな。あれ一目だけスタン杖トマホーク、ミスったら一発でも、まあブレードロールで決まりでしょ。一発ミスったっぽいな、やっぱりな。ただしワンダーキル、サイコブラストその力存分にお見せしましょう今回。いやいいね、上がるね。78円。こんなモンスター4体に囲まれてたらめちゃくちゃ不安だよね。どなたか存じませんが、ありがとうございます。コンスタンツだね。さあ帰ろう。そう、最初の騎士団のイベントやってないから知らない人になってる。集会場、フラーマがいる。ありがとう、君のおかげで娘も騎士団もラファエルも救われた。私は大きな間違いを犯すところだった。名誉なきところに騎士の生きる場所はないと思っていた。だが違うのだ。騎士が生き続ける場所に名誉が生まれるのだ。死して英雄になることより、生き続けて人生の重みに耐えることの方が騎士としての名誉にかなうのだ。さて、我が娘コンスタンツと騎士ラファエルがその人生の重荷を二人で共に担いたいと申し出てきた。私はそれを許そうと思う。テオドール様。お父様、ありがとうございます。騎士ラファエル、おめでとう。コンスタンツ、おめでとう。さて、もう一つは君だ。アルベルト、君が敵との戦いで示した勇気と力、コンスタンツ救出で見せた献身、ラファエルの名誉を回復した友情、それら全てが騎士団精神をよみがえらせてくれた。この功績に応えるには名誉騎士の称号を授与する以外にないと思う。意義あるものは。意義なし、意義なし、意義なし。うん、私はふさわしくありません。これなんかずっとやり続けてるとね、カール一世以来80年ぶりの名誉、金が増えるらしい。胸を張って受けてくれたまえ。私は何もしていません。ローザリア国王カール一世以来これ80年ぶりの名誉、カットできないんだ。会話がカットできない。胸を張って受けてくれたまえ。なんかね、結構ね根気強くやるらしい。ローザリア国王カール一世以来これだなって思ってんだろうね。胸を張って受けてくれたまえ。ローザリア国王カール一世以来早く終われよって。アルベルト早く受けろよ、もう帰りてんだよって。ローザリア国王カール一世以来80年ぶりの名誉騎士だ。胸を張って受けてくれたまえ。名誉騎士を辞退した。7000金ゲット、賞入って168におっしゃ。結局辞退するんだ。別に名誉騎士にならなくてもいいからね。よっしゃ、金とジュエルがめちゃくちゃたまった。いいイベントだった。これでローザリア術法師3になって、スキルが単体で修練できるようになりました。え、何それ、2800とかかかるんだ月。異常なんだけど。でスペル、よし、サイコブラスト5の LP0 だ。これで無双ができる。であとはマップアビリティちょっと金あるし覚えだけ覚えよう。
クソサーチとかジャンプとか、ここら辺はいいや。必要なのはクライミング、ジャンプ、鉱石は一応取っておこう。鉱石、クライミング、ジャンプだな。すげえ金減ってくわ。やっぱり武器買おう。クリスタルシティで揃えられるだけの武器をちょっと揃えるか。じゃあもうバトルスタッフいらなくね、売ろう。お宝の地図とか、なんかスカープ山の地図か。毛皮とかはなんかいらない気がするんだよな。ボーンブレストさすがにいらないでしょ。草はね、なんとなく残しとく。エレメンタルコアとかね、レザーグローブ、メイス、なんか素材系は一応取っておこう。で、毛皮、カリウド、弱弓で、レザーアーマー、茶碗の魔除けもいらねえ。カットラス、小型犬13か、一応残しておこう。こんなもん。ショップレベルは12で、ここはジュエルリング。あーすげえ。炎、霊気、雷、エネルギーに強い。それはいいな。あとこっちにもあるから。いらっしゃいませ。服、クロスアーマー、同士のローブ、あ、同士のローブっていいんじゃない。てかさ、アルベルト完全にもう術師系になってんな。いや俺がガーディアンリングがある。高いけどいいな。俺が目指してるのは奥にもあるな。魔法戦士系なんだよね。攻撃もできて魔法も使いたいっていう、そういうキャラ。ドレスソード、これ細剣か。あ、そうか、使ってるやつだね。ツイスター27、レベル24か。結構コスパのいいものがありそうな気はするけど。これ何？いらっしゃい。剣術ショップ、スタイル、マルチプルスタイル。へえ、よくわかんない。使いこなせなさそう。ここはこれだけか。ちょっと別のところ行こう。アルツール、多分誰かいる。いや、もう別にいてもなって感じなんだよな。いない。リガウ島の方行きたいから、グレイとかいると仲間に加えたい気もするけど、まあ、今回はいっか。で、これ宿、あ、これ違う、お店だ。いらっしゃいませ。ライトヘルム、ここら辺がめっちゃ普通だな。やっぱりロングブーツが高っけ。ここ宿屋でしょ。ローザリアのところはあんまり変わんないよね。あ、単独で行けるってそういうことか。細剣だけ行けるってことなんだな。武器屋にすごい武器が売ってるらしいね。あ、ここアイスソード売ってるとこ覗こう。いらっしゃいませ。当店自慢の武器の数々いかがですか。めっちゃ喋ってくるな。アイスソード2万円で売ってる。おっと、お目が高いですな。それは当店自慢のアイスソード。はるか昔に王里の巨人モーハンが鍛えたという技物です。すげえ紹介してくる。長剣、長剣、大型剣、バックソードか。ローザリアサーベル買いたいな。大型剣、どうしよう。シフがな、今やっぱり斧でめっちゃいいんだよな。あ、ここ結構ありがとうございます。悩む。またおいでください。めっちゃ優遇されてる、あいつ。セリフが何かお探し。あ、ブロードアクセス、これ両手斧だもんね。強化弓か。バーバラ弓装備させようかな。チェインメール3500円か。まあ高いけど買っちゃおうと。で、両手か。いや、19から26で3300円か。ちょっと待ってね、隊列を少しね、やっぱり変えたいから、バーバラをシングルソードじゃなくて強化弓にして。器用さが下がってるけども、まあちょっとしょうがない、それは。で、フォーメーション的に
攻撃効果3、速度効果1。あー、なるほど。攻撃力今高い方がいいから中上にするか。でバーバラもじゃあ魔法戦士系にする。ダルベルトはもうこれでいっか。あと前衛だな。みんな前衛だからな。だってツバイとか後ろに下がっちゃったらもうダメでしょ。オーノとかもそうだよね。テオノちょっとホークに買ってあげよう。何か決めた。探し両手する。で手斧は外してゴーアクス一種類でいい気がするんだよね別に。でシフを、いらっしゃいませ。ローザリアサービル2800円か。なんか売って買えないかな。カットラスとか売っちゃおう。グラマーリングは持っておくべきでしょう。ペギークリスタルとかいらなくない？いやもう。ちょ、金のためだ。魔獣の牙とか。いや適当に。これで2900円になったからローザリアサービル買おう。大型券。でシフちゃんの両手体験から、あれ違う、大型剣か。何これ、わかんねえ。種別多くない？まあ一応ちょっとこれ変えちゃうじゃん。ローダリアサーベル、よし、オッケー。戦力的には一気に金なくなったら金いくらあっても足んないわこのゲーム。防具全然揃えられてないし。でそろそろ多分クジャラートの南エスタミルで水流イベントが発生するんじゃないかなと思うんで、ちょっとそちらを覗きに行きましょう。で南エスタミルはまず例によって地図を手に入れよう。マリーンちゃんがいる。ちょっとあいつ話しかけると鬱陶しいかな。いや金ないわ。ここ何屋さん？いらっしゃい。木か。あれ？水も売ってる。ほら地図よこせ。で地図をゲットしたらパブへ行こう。あ、ガキがいる。こいつ、あ、見つかった。でも大して早くない。あ、早い早い早い。うおー。腹減ってんだ。何も食べてねえんだ。何も。かわいそうに。雨でも食うか。お、消えてった。入れん。誰かいる。誰もいない。おばちゃんに話しかけよう。一杯飲んでく？あんた仕事やる気はないかい？ちょっとやばい仕事なんだけど。やばい仕事大好き。それじゃあ、そういうキャラじゃねえだろ。そこのお客さんと話してみて。この話は大変なお方からのご依頼だ。覚悟しておけよ。任せなさい。わしはクジャラートのリー、ウハンジだ。実はわしの可愛い娘がさらわれたのだ。心当たりはないのですか？アルベルト少し心当たりが呆れ気味だ。一体誰が犯人だか見当がつかんのだ。エスタミルの盗賊ギルドの仕業かもしれん。タルミッタの反対派がやったのかもしれんし、あれがいなくてはわしは生きていけん。褒美は弾む。頼んだぞ。まあ褒美のためにやろう。で、あれ、ここ北エスタミルにもう移動してきたよね。人さらいがどこにいるんだ。ちょっとマップ見て。あ、この先怪しくない？あ、体術屋さんここにもある。そういえばここも見てないよね。いらっしゃいませ。あ、スピアとか攻撃性能17か。中距離用にバーバラ弓じゃなくて、あれ、おい、ここって地図、あ、持ってるよね。あ、そうだ、さっき見たもんな。で俺が今来てるのこっちじゃなくて、あれ、今
あ、そうよね、機体スタミルに来たもんね。端っこの方で人目につかないとこ。ここ人目につかないけど誰もいなかったわ。予想が外れた。なんかそのままタルミッタに行っちゃって良さそうだね。タルミッタで薬屋の前の男に話しかけた後、宿屋に泊まるらしい。まあまずはチーズ、例によって。おい君で、薬屋の方向がどっちだ。こっちか。薬屋の前ってこっちじゃないよね。みんな派手な性格。あれ、これパブ。ここがパブ。そう、タルミッタとかいないからね、人が多分。で、宿屋一応覗いてこう。あ、弓が売ってる。戦闘弓とか7800円する。めちゃ高え。何かお探し。リジットレーザー。リジットレーザー強いんだな。じゃあ、あ、クラス森の番人。あ、弓スキル。あ、それ弓スキルがねえじゃん。よく考えたらバーバラ。弓せめて2にしよう。あ、ちょっと待って、これもクジャラート闘士も弓があるな。あ、これ魔術と水があるな。クジャラート闘士にしよう。93使っちゃおう。で、旅芸人からクジャラート闘士、弓の攻撃力を高めていいじゃないか。ちなみにシティシフって何なの。やべ、使いすぎた。アクセリアの前の男ってこいつか。あれ、そもそもさ、今107円だ。寝れるな。宿屋に泊まるらしいから。マラルコは世界一大きい湖。トゥーマン様が聖龍の祭りをよみがえらせたぞ。若い娘を生贄に捧げるのだ。マラルコの場所が明らかになった。そんなことさ、大々的に言っていいの。いいじゃん、夜で。そこから、そこ、げ、地図が見れなくなってる。水位が下がってるんだよね。ここら辺は多分設定は通常版と変わんないはずだから、裏口的なものがどっかから行けるはずなんだよね。どこだ。あ、ここか。よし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 、侵入しよう。セケト宮殿。なんだ。あ、兵士がいる。こんなもんかぶってんだ。え、見つかっちゃダメとかそういうシステムじゃないよね。見つかったらただ戦闘になるっていうだけで。ほら、見つかった。怪しいやつ。お前の方が怪しいよ、サイコブラスト。で、せっかくだ、ローザリアサーベル。あー、あれを変えてないわ。そういえば忘れてた。結局じゃあ斧を使えとくと。オッケー。両手斧がない。次も気を引き締めていきましょう。ちょっと待って、クラス変えるの忘れてた。そうだよ、クラスに合わせて武器を選ばないといけないのに。ってことはフォークは一応、あれ、片手の売っちゃったんだっけ。売っちゃったわ。じゃあシフはまあ持つだけ持っとく。重くなんだ、めっちゃ重くなんだ。3つ持つと重い。見えねえんだけど、いっぱいいる。サイコブラストで終わり。強撃。何、これでも倒せないか。なかなかやるじゃないか。
アイテムとかはない。しらみつぶしに行くしかないよねこれ。あ、見つかる。これいいよ別に。くせ者だ。一体で俺の前に立ちはだかるとは。美濃同士で またここ。あ、でもやっぱりあれだね、期待スタミルで娘がさらわれてるっていうところもあるね。これはあれか、張り紙を見た時か。直接依頼を受けたらもうどんどん進んじゃっていいんだな。広いは広い。そして何もない。これいや無理だよね、マップないもん。あれ最初に戻ってきたとかある。あ、はてなはてなはてなか。で上に上がってまた見つかる。怪しいやつ。だからお前のが怪しいんだって。ただ、145まあまあだな。強い弓。火力はだいぶ上がってきたね。また左から行くか。なんもねえし。こんな急転さ、侵入者対策かな。すげえ迷うよね。まず新人は宮殿の作りを覚えなければいけない。くせ者だ。後ろのやつとかどうなんだろう。ダルベルトの攻撃が少し遅れてんな。いつも最初に打ってほしいんだけどな。はい、後ろのやつは別に。左行ったから右に行こう。何、あいつが戻ってくる。その前にゲッ。なんだお前は。全然見えないから突然鉢合わせになるな。結局サイコブラストが発動する。それなりにヒットポイントあるね。おじゃなかった、全然違った。三人部屋に来てしまった。あれボス戦の音楽なんだけど、さっきもそうだった。素早さ。おジャミルめっちゃ上がった。バーバラやっぱり魔法覚えさせましょう。サイコブラスト覚えさせるか。サイコブラストをこのレベルまで持っていくのにめちゃくちゃ金かかるんだよな。お、見つかんなかった。さらに奥へ。あ、いた、セブショ。ちょうど金もなければジュエルもない。悲しい。この方をたるみった大使トゥーマン様と知っての狼藉か。貴様何者だ、名を名乗れ。俺も結構偉いよ。お前などに。え、名乗る名などない。ルドルフ公息子アルベルトです。待ちなさい。チッみたいな感じになってる。私が大使トゥーマンだ。お主たち何用があってここまで来た。さらってきた娘たちを返してください。そういうようか。では無駄足だったな。娘たちはここにはおらぬ。本物のトゥーマン様が
水流の神殿へ連れて行ったからな。貴様、何者だ。わしはトゥーマン様の影武者よ。そろそろ儀式も始まる頃だろう。ではお前に用はない。その神殿はどこにあるんだ。まあ待て、お前になくてもこちらには用があるのだ。お前にはここで死んでもらおう。あれ、今兵士逃げ出したっていう、こいつ何、トゥーマンの影武者、一応名前ありか。強撃を使おう。一応全力でいきますか。ウォーアックスの攻撃いこう。めちゃくちゃ減るな。さあしろ。しない。ダークライトウェイ、うわー、マジか。アルベルトが落ちた。強心剣どうなの。落ち落ち、強え強えけど、こいつも強え。トゥーマンの影武者、いやな、全力で、もう全体攻撃はやばい。スタンしろ。さすがにスタンしないか。イビルウィング、うおー、シールド、いいね。強撃、早打ち、強心剣、シフ630、まだ、あーもう無理だ。これはもうちょっとでもこのまま行くしかないな。あ、なんか撃ってくる。スタンしてくれ。てか倒してくれ。あ、倒した、危ねえ。つらい戦いだった。トゥーマンの影武者強かった。宝箱になった。罠はないよね。500円、少ない。おい、どういうことだ。トゥーマン様の影武者が化け物だったとは。おい、水流の神殿はどう行けばいい。それはトゥーマン大使も化け物に取り憑かれているかもしれないぞ。マラロコ中央の島の地から急いでくれ。え、これ歩いて出ないとダメ、もしかして。あ、タルミッタって書いてあったわ。帰る。ひどい。そうなるよな。とりあえず解決しますか。というところで、じゃあ一回宿屋で寝て、次回はマラルコ行きたいと思います。ちょっと敵強かったな。今回はここで終了します。最後までご視聴ありがとうございました。チャンネル登録、高評価していただければ幸いです。